もったいないもったいない。もったいない。すいません。皆さん、自分の実力には限界があると思いますか？時間がなくてやりたいことに十分に取り組めてないと思いますか？でも世の中には忙しくてもさまざまなことにチャレンジして自分のやりたいことに挑戦し続けている人がいますよね。どうやったらそんな人間になれるのでしょうか。ところで皆さんは CL についてどう思いますか？ CL とはトーストマスターズの中で担う役割や仕事についてです。めんどくさいと思ってませんか？関わらなくて済むんだったら関わりたくないと思ってませんか？そんな罰ゲームみたいに思わないでください。プライベートがなくなりそう。いやスピーチを学びに来たんだからリーダーシップなんて別に興味がない。もったいないもったいない。リーダーシップを学ぶことですごい報酬があるのに、あなた自身にちゃんとメリットがあるんです。今こうやって皆さんの前で話をしている私はもともと全然違うタイプの人間でした。常に無気力でダラダラしていて、勉強もろくにせずテレビばかり見ていて、髪の毛は限界まで切りに行かないし、家事の手伝いもろくにしませんでした。俗に言う主体性に著しく欠けた少年だったんです。1年半前、小田原クラブに入会し、半年経ってまだよくわからない状態で教育担当副会長を引き受けました。待っていたのは毎回の例会の企画準備と皆さんへの役割の打診でした。例会は定期的に開催されますから、私は常にトーストについて気を配っていなければならなくなったのです。そしてセレモニーやイベント例会、コンテストなども教育担当が企画や準備をする責任がありました。私はまだトーストでしっかりやっていこうという覚悟が固まっていなかったので、なんでこんなに仕事をしなきゃいけないんだ、やってて何の意味があるんだと納得がいかなくてすごい苦しかった思いがあります。でもそんな弱音を吐いていても仕事は構わず覆いかぶさっています。それをなんとか乗り越えていく中で、私に思ってもみなかった変化が現れました。それは3つあります。まず1つ目は、面倒くさいと思う気持ちへの対処方法が身につきました。それは自転車の乗り方のようなもので言葉で説明するのは難しいんですが、仕事をする中で訓練で身につける必要があります。2つ目は、やろうと思えば何だってできるということです。そんなの無理だよと歯止めをかけているのは自分自身で、欲しい成果は自分がそれをやるかどうかにかかっているのです。3つ目は、時間が無限に作れるということです。それまでは時間が足りないという感覚に襲われていましたが、優先事項を文字通り優先できるようになって、時間がなくてもどんな成果でも出せる自信が身につきました。でもそうは言ってもリーダーシップの分野って
時間を使わされるだけなんじゃないのって思いますよね。皆さん、リーダーシップの学びは理屈を超えてるんです。これをやったから必ずご利益が得られるなんてものではありません。仕事をする中で徐々に自覚が芽生えてくるものなんです。それに皆さんの労働力をただで使おうとするものでもありません。これは学びの機会なんです。なぜトーストマスターズでは CC と CL の2本立てになっているのでしょうか。 CC はコミュニケーション力向上のためで、 CL は人間的成長のためだからです。2つで1つなんです。ぜひ皆さん、スピーチ以外の部分で積極的にクラブに関わってください。例えば、見学者がやってきたら自分から話しかけて対応していますか？スピーカーが話している時に不安にならないように笑顔で耳を傾けて盛大な拍手を送ってあげて、霊界の雰囲気づくりに貢献してますか？メンターの人はメンティーが困っていないか気にかけていてあげてますか？皆さん、私を信じてついてきてください。すべてはあなたの成長のためです。